箕面市からお越しの大阪大学お祭りダンスサークルマダニの皆さんです。こんにちは。大阪府箕面市から参りました大阪大学お祭りダンスサークルマダニです。2025年度演舞高鳴る方への衣装道具がお披露目となります。練習の成果を発揮できるよう精一杯演舞いたします。それでは踊っていただきましょう。どうぞ。こんにちは。大阪大学マダニです。ただいまより披露いたします演舞は2025年度演舞高鳴る方へ3回戦演舞となっております。引退するカズマ、美咲、ここでの3人のこれからの冒険を24回まで送り出します。さあ、冒険の旅へ精一杯演舞いたします。ご声援のほどよろしくお願いします。さあ行こう、高鳴る方へ。なかなか
大阪大学お祭りダンスサークルま